こんにちは、かやのです。今日はホンジュラスから届いたコーヒーサンプル、これを紹介しちゃいます。え、これね、ミエリ酒系ですよね。このキャップもそうなんですけど、ホンジュラスのね、プロジェクトです。ニカラグアなんですけどね、このミエリ酒系はね、エルリモンシオ農園とかサンホセ農園とかね、うちも扱ってますけれども、ミエリ酒系はホンジュラスにも農園を持ってまして、カフェテナンゴでも何年か前にね、セロアスールっていう農園を扱って、もうこれね、本当に美味しかった、非常に人気が高かったね。いろいろね、事情があってちょっとね、入荷が途絶えてたんですけれども、今年サンプルが届いてますね。エルヴィンが送ってきてくれましたよ。セロアスールはね、覚えてるかな、ファイナルハーベストって言って販売したんですけど、本当に美味しかったね。一番最後に摘み取られたものだったんだよね。だからファイナルハーベストって名前を付けたんだけれども、すごく摘み取りが遅かったんで、もうね、各国のバイヤーたちは全てコーヒーを買い終わってて、買い手がつかなかったんだね。で、エルヴィンのところの倉庫にこう10体ぐらいね、残ってたんだ。で、それをね、エルヴィンがわざわざカフェテナンゴに来て、ちょっと俺の倉庫に残ってるコーヒーがあるんだけど買わないかと、ね、特別価格で出すからさという交渉をね、されまして、で、サンプル飲んだらね、これがね、悪くなかったんだよね。で、買ったんだけれども、そしたらね、それが本当にね、良かった、美味しかったね。あれないの？セロアスールないの？って何度もお客さんにね、聞かれました。最近でもみんな忘れかけているんだけどね、今年はね、入れちゃうよ。めっちゃ細かく引いちゃうよ。ということで、ミエリッシュ家から届いたサンプルを今日は紹介していきましょう、ね、これね、こんな感じでね、届いてるんですけどね、フィンカサンタルシアね、サンタルシア、名前を聞いてピンときた方、かなりのコーヒー粒です、というのはですね、サンタルシアは去年2019年のカップオブエクセレンス、ホンジュラスのカップオブエクセレンスで堂々の第1位になった農園です。ホンジュラスでね、芸者で1位になったと。その時の得点が 94.84、 これね、カップオブエクセレンスで94点台ってとんでもない高得点ですよ。90点以上というのはプレジデンシャルアワードって言いまして、もう本当に特別なコーヒー、90点以上ってめったに取れない。その中で、90点台ですよね、91点、92点、もう93点ぐらいに行くと、もうなんかマジかよっていうレベルのコーヒーなんですね。94点に行くとなんかもう完璧みたいな、そんなコーヒーです、ね、これね、去年日本のね、コーヒートースターがグループでね、落札してまして、某コーヒー屋さんではね、80g で8640円で販売されてましたね。 80g ですよ。まあ高い値段がつきましたよね、サンタルシア。これでホンジュラスでは重要な農園ですので覚えておいてくださいね。
これ宮西周家の農園です。さて、その農園のサンプルが実はカフェテナンゴに今年届いてます ね、いっぱい送ってきてくれたんですね。10サンプルも送ってくれました。こっからね、タッピングしてタブロットを選んでいきたい。セロアスールもねありますよ、もちろん。セロアスールが1、2、3、4、セロアスールが4サン、サンタルシアが6サンプルね、来ましたね。全容はなかなかこう明らかにできないんですけれども、面白いのはありますよ。例えばサンタルシアのラウリーナね、ラウリーナ、この間もね説明したと思いますけれども、ブルボンポアントゥーってやつですね。はい、味わったことないよね。あとはこれね、去年1位を取ったゲイシア、めっちゃ高価ですねこれ。あとはそうだな、あとはね、面白いのはオレンジブルボンね、ブルボンもありますよ。まあね、セロアスールは本当はね、カツアイとかが欲しいんですよね。あ、レッドカツアイありますね。ただこれナチュラルになってるな。ホンジュラスでね、今ハニーは結構いっぱい出てきてますけど、ナチュラルはそんなにたくさん出てこないですね。うん、面白いかもしれない。イエローパカマラとかね、レッドカツアイのウォッシュとか欲しかったな。でもサンプルないな。まあいいやね、今年もホンジュラスからはカフェテナンゴがっつり買います。めっちゃ細かく引いてくよ。ところで、ホンジュラスで、まあこのサンタルシアとかセロアスールってホンジュラスのどこにあるんだろうかね、ちょっとね今日は説明しましょう。ホンジュラスといってもね、広いのね。ホンジュラスはね、18の県に分かれていますね。18ですよ。アトランティーラ、チョルテカ、コロン、コマヤグ、コパン、エルパライソ、コルテス、ね、コルテスっていうのが、サンペドロスーラが、あるところですね。まあ、ケントっていうんですかね、サンペドロスーラ、まあ、コーヒーのね、ホンジュラスコーヒーの集積地みたいなところで経済の中心地ですね。そしてフランシスコ・モラサン県ね、フランシスコ・モラサン、これが、首都のテグシガルファがあるところで、グラシアス・アディオス、インティブカ、イスラス・デラ・バイア、ラパス、レンピーラ、オコテペケ、オランジュ、サンタ・バルバ、バジェで、最後がヨロ、これ18位です。まあその中でサンタルシアとセロアスールはコマヤグワという県にありますね。コマヤグワのシグアテペケというね、まあところからちょっとこう北に行くとセロアスールメアンバル国立公園っていうのがあります。
でね、すぐ隣にね、ヨホワ湖っていう湖があるんですけど、まあそのヨホワ湖があってセロアスール国立公園、セロアスールメアンバル国立公園があって、そのまあちょっと南あたりにリオボニートっていうね、まあ村がありまして、まあその近辺で採れているとね、両方ともサンタルシアもセロアスールもそのあたりにあります。そっとそっと注いでいくよ。ということで今日はカフェテランゴに届いたホンジュラスのコーヒーサンプルの紹介でした。カヤノマンでした。バイバイ。